今日のモカツはベルファインのプラモデル。以前に素組みで作ったヤッターワン。塗装動画その2はヤッターワン本体の色分け箇所とファンファーレメカの全塗装を水性アクリル塗料を使ってフリーハンド筆塗りをしていきます。塗料は水性アクリルのファレホを基本に下出るカラーを要所で使いながらオール筆塗りで色付けをしていきました。下準備として素組みで作った後、ミスタースーパークリア艶消しを塗布して塗装の下地としてマットな塗膜を作ってあります。ペイントの様子はハイライトで使用したカラーごとに見ていきます。使用した筆は基本は模型塗装用の面相筆。面積の広い箇所はハケや平筆を使って時短させ効率よく塗装をしました。工程は下地塗りから上塗りの大きく2段階です。今回の色塗りに使用した塗料はこちら。下地の塗装は全キャラクターを一気に見ていきます。ベースとして全身にまずファレホのモデルカラーホワイトグレーを塗りました。よく下地作りに使っている少しグレー味を帯びた白カラーです。一手間ですが、この下地のあるなしでその後の色塗りは違ってくるので、漏れなくしっかり塗っていきます。ファレホは世界水準で最高級の水溶性アクリルカラーと言われ、筆塗りによる塗装が滑らかに、筆ムラも出にくく、広い範囲に塗装ができます。色数も多彩で様々なジャンルの模型、プラモデル、フィギュア塗装に応用できます。水溶性で無臭、速乾、均一で色ムラが出にくい、マットな仕上がり。これらが何といってもファレホの魅力です。ベルファインのプラモデルは、主にアニメ、特撮、SF 作品に登場するメカニックを精密に立体化するキットを中心に展開しています。色分けはまずはヤッターワン本体分です。鼻の部分にゲームカラーのブラックを塗りました。続いて本体ボディの箇所にモデルカラーのライトグレーです。塗装する箇所は的が大きいので苦なく色分けができています。ファレホの隠蔽力が強いのは顔料の含有量、比率が高く設計されているということと、その粒子一つ一つが細かく、そのため均一に塗れるという特性を持っていることによります。続いて面積は大きいですが、口の中になります。鮮やかな赤を使いました。ゲームカラーのブラッディレッド。あまり目立たない箇所ですが、奥の色分け境の部分など丁寧に色を入れました。下地の白も効いてうまく色が乗っていきました。ゲームカラーはファンタジックな特別色で、人物、モンスター系フィギュアに適した鮮やかな色がメイン。粘度は低め、隠蔽力、塗膜は強い特性を持っています。下地が効いて色は乗っていきますが、それでも塗装面積は大きいです。色ムラが出ないように下出るカラーのテクニカル、ラーミアンメディウムという溶剤塗料を使って水で薄めながら色をのせていきました。フォローで入れる下出るカラーはホビー用の水性アクリル塗料で、イギリス発の独特の形状のボトル入り塗料です。広い面積は筆で塗りに行って引っかいてしまうとムラになりやすいので、先端で叩いて色をのせていくイメージで作業をしました。そしてファンファーレメカです。これはこのキットの中でも屈指のミニサイズのフィギュアです。すべてを鮮明にしっかり色分けは難しいとして、基本色が遠目でわかるくらいにはを目標に色を入れていきました。まずはハットや胴体、足元などに赤です。ゲームカラーのブラッディレッドを使用しました。3体あるので全て同じように色を入れていきます。ファンファーレメカは小型のメカ、ヤッターマンのメカがメカの元を食べた後に出現し、ファンファーレを鳴らしてメカの気分を盛り上げる役割です。ヤッターマンはタイムボカンシリーズヤッターマンに登場した善玉の犬型ロボットです。デザインは消防車をモチーフにされています。頭のパーツなどに消防服の衣装も取り込まれています。ヤッターマン1号とヤッターマン2号が両脇に陣取り、世界のどんなところにでも向かいます。骨型のメカの元を食べることで、ファンファーレとともにびっくりドッキリメカを生み出します。続いてモデルカラーのチョコレートブラウンです。濃い色味の茶系の塗料です。後頭部などに。ヤッターマンはタイムボカンシリーズ第2作。大金塊のありかを示すと言われるドクロストーンをめぐって、正義の味方ヤッターマンと悪党3人組ドロンボー一味が
世界中を駆け巡り、争奪戦を繰り広げました。黄色系です。モデルカラーのミディアムフレッシュトーンです。さらに箇所が細かくなってきました。ハットのラインや太鼓です。続いて黒です。ゲームカラーのブラックです。鼻や目元などに。タイムボカンシリーズはタツノコプロ制作による日本の SF ギャグアニメの代表的シリーズです。1975年のタイムボカンを第1作として第2作が今回のメカヤッターワンが登場したヤッターマンです。1977年から約2年、全108話が作られました。腕や脚部にモデルカラーのライトグレーを入れました。耳の部分には青、モデルカラーのブルーです。少し濃いパレホの標準的な青です。モデルカラーはパレホの筆塗りのスタンダードです。最後は白を上塗りです。下地でも使ったモデルカラーのホワイトグレーです。ハットのマークや目、はみ出し箇所の補正などに。かかった時間はこのパートで約60分の塗装でした。塗装後は水性トップコート艶消しを全体に吹き付け、乾燥させて完成です。ヤッターワン本体を組み立てます。ボディの仕掛けの箇所にファンファーレメカ3体を内蔵します。頭部をジョイントさせていきます。脚部と連動した腕部をボディに、右左と順に接続します。ファンファーレメカお披露目状態で完成です。フロントビューからリアビューまで。パーツ乾燥して台座スタンドを取り付け、勝利のポーズです。さらには先にペイントした3体のワニメカ登場シーンを再現。ということで今回はベルファインのプラモデルキットヤッターワン塗装その2、ヤッターワン本体と内蔵する3体のファンファーレメカを水性アクリル塗料にてペイントをしました。ご視聴ありがとうございました。次回の動画をお楽しみに。チャンネル登録、高評価、引き続きの応援のほどよろしくお願いします。